Ну? Алло. さて、どいつが人中力かな。イタチのやつが言ってたことは当たんのか。もう少しで木の葉の連中が到着する。サソリ、デイタラ、二人でやつらを始末しておけ。ただし人中力は生け捕りにしよう。イタチ、キュービの人中力はどんな野郎だ。一番最初に大声で怒鳴ってくるやつがそうだ。うん、なんだそりゃ。もっと具体的な特徴はねえのか。うん、たく、もう少しまともな特徴はなかったのかよ。ガーラ、メーラー、てめえらぶっ飛ばす。あいつか、なかなか面白そうなやつじゃねえか。旦那、これ言ったら多分怒るだろうけどよ、あの人中力はオイラがやる、うん、おい、ノルマは一人一匹だろうが、図に乗るなよ、デイダラ。芸術家ってのはより強い刺激を求めねえと。キュービの人中力はなかなかに強いって噂だしな。うん、ってわけで風影はオイラが預かるぜ。じゃあな、旦那。持ち上がれ、ナルト。チッ、やっぱり止まらないか。ナルトと俺は外の奴をやる。サクラと千代婆様は。分かった。なんで俺がこいつらの面倒を見なきゃならねえんだ。久方ぶりの対面だというに。ずいぶんな言い方じゃな。とうに引退した身のあんたがこの俺にかなうと本気で思っているのか。何事もやってみなければその答えはわからん。減らず口よ。減らず口かどうか試してみるか。安い挑発だ。だが、いいだろう。あ、ヒルコを脱ぎ捨てたか。ヒルコ、今までのあやつはヒルコという傀儡を身にまとっておったのじゃ。じゃあそれを脱ぎ捨てたってことは。あやつめ、一気に肩をつける気じゃ。ヒルコも気に入っていたんだが、あんたとやるにはこっちの姿の方がいいだろう。なあ、ジオバー様よ。あれが本当の姿。この姿を見せた以上、お前たちはもう、お前が重ねてきた罪は身内であるわしと、そしてこの二人で清算してくれる。ああ、それか。そうじゃ、お前が作った最初の傀儡、父と母じゃ。今さらそんなのでどうするつもりだ。手の内はバレバレだぜ。さっきも言ったがな、それはやってみなければわからぬ。これ以上話をしても無駄だな。さっさとやるか。気をつけろ、さくら。あやつの恐ろしさは傀儡だけではない。仕込みに染み込ませてある毒にも注意しろ。少しでも体内に入れば。はい。
絶望をくれてやる。このとっておきでな。あれをバラされるとはな。まあ仕方ねえ。久方ぶりだ、自分を使うのはな。地獄の始まりだ。百鬼の総炎、解くと見せてやる。行くぞ。そんなものか。大切な人を守るため負けられない。
終わったな。やりましたね、ジオバー様。どうしたサクラ。ようやく毒が回ったか。うっ、やっぱり核に己を閉じ込めておったか。どんなに小さな傷でもそこに俺の毒が入り込めば終わりだ。苦しそうだな。そのままにしておいても近いうちに朽ち果てるが、俺は優しいんでな。今すぐその苦しみから解放してやる。終わりだ。まさか。最後に気を抜いたの、サソリ。カラクリの体はどんな攻撃にも耐えうる。じゃが核を攻撃されてはさすがのお前でもどうにもなるまい。サクラ。これは無駄だ。俺の毒がすでに全身を巡っている。もうそいつは助からない。くっ、我慢しろ、すぐに終わる。無駄なことを。今さら医療忍術を使っても遅いぜ。今やっておるのは己の生命エネルギーをそのまま分け与える転生忍術だと。そもそもこれは親を亡くし親を傀儡とすることで寂しさを紛らわしていた。お前のために編み出した術。何？この術を使えば傀儡にすら命を吹き込むことができる。くだらねえ。大丈夫か、サクラ。はい。もう少しだったんだがな。しぶとく残りやがったか。大したガキだ。しかし参ったな。これからオロチマルのやつを始末するはずだったんだが、予定が狂っちまった。あんた、オロチマルとつながりが。うん？あいつはどこにいるの？なんだお前、オロチマルのことを知っているのか。答えて、あいつはどこに。まあいいだろう。俺を倒した褒美だ。教えてやる。オロチマルに会いたいのなら草隠れにある天地教。オロチマルの部下に俺のスパイがいる。そこで、あとはお前ら死だ。転生忍術か。くだらねえことを。くだらねえ。本当に。
総理。